どうも、タクタクです。今回から、コメントを読んでいこうのコーナー！イェイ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 ！パフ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 。古いな。リアクションが古い。コメントをね、結構、たくさんもらっているので、少しずつこういう場で読んでいこうかなと思います。はい。まずは、ナホさんでいいのかな？ナホさん。床と天井はハーフブロックだと節約できるし、脇潰しにもなりますよ。巨匠のセンス溢れる家ですな。ネザークォーツもたくさんネザーにあるので、白いブロックを入れても綺麗だと思います。ありがとうございます。ちょっとね、ここの拠点のね、脇潰しとかもね、今後していきたいので参考になります。ありがとうございます。次、1224ジェットさんでいいのかな？ついに、スポナー回ですな。これスポナーの回のやつですね。処理層は1ブロックプラスハーフプラス足場で 0.5 マスの隙間になるので、それで良さそうな気がしますね。あと足場をホッパーにしたら自動でアイテム入って楽そう。あ、なるほど。足場はね、多分いい感じに直したので、大丈夫だと思うんですけど、これホッパーね、足場に。ちょっと足場ホッパー試してみたい。自動でね、アイテム手に入るとやりやすいと思いますので。という感じでね、みんなからのコメントをあとツイッターでのねリプとかも読んでいこうと思いますのでよろしくお願いします。それじゃあ本編スタート。どうもタクタクです。マインクラフトで遊んでいきましょう。今日はね、前回拠点作ったんですけど、とりあえず拠点は一旦このままにしておいて、まあ、まだ全然ね出来上がってませんけども、今日この辺ぐらいにしといて、ここのちょっと見てください。隣の浅瀬、これ結構良くないですか？これちょうどね1マスの水がいっぱい張られてるんですよ。ここをね整地してサトウキビ畑を作ろうかなと思います。結構村人とかあとエンチャントをつけるようになって紙が必要になるようになったんですよ。司書さんに、紙を出すとエメラルドに交換してくれるし、エンチャントテーブルで、エンチャントを本につけるときも紙が必要になるので、かなり紙が必要になります。なので、今日は頑張ってサトウキビ畑を作るぞということで、サトウキビね結構ちゃんと栽培してたんですよ。栽培してたっていうか水辺にいっぱい植え直しておいたと言った方がいいですかね。サトウキビを拾っては適当に植えてみたいなね。あ、そうだ、前からちょっとね、説明しようと思ってたんですよ。ここすごい正方形の、正方形じゃないかもしれない、四角の水辺なんですけど、これねサトウキビを作るために作ったわけじゃないんですよ。まあ水辺なんでちょっと植えちゃいましたけど、サトウキビはこれ実は僕 iPhone 版でマインクラフトやってるんですね。どうやったらわかるかな。マジ、いや、とにかく iPhone 版でやってるんですよ。やっていて、なんかたまにゲーム改めてやると多分あの辺が初期スポーン地点なんですよ。初期スポーン地点で、なんか、すごい上空にスポーンされて、ヒューって落ちて地面に叩きつけられて、レベルが30とかあったのに、またレベルが0からみたいなね。そういうことが多々あったので、もう思い切ってもうそんな嫌だから、水場を作っちゃえと思って。その場合ね、こう落ちてきてもノーダメージなんですよ、水場があると。なんでここにね、こういった水場があるのは、死なない理由、死なないためというね感じですね。でまあついにサトウキビも植えていると。まあこうやってこういう感じでね、サトウキビも栽培しつつ、まあある程度数は確保しております。こっちにもねほら川にいっぱいサトウキビを植えてあります。それで集めておいたサトウキビがこれですね。結構集めました。こんだけあるので、これを植えればね、かなりの数になりますよね。300以上、400ぐらい、もっとあるか。うん。いっぱい植えられます。ただ、ちょっとここ見ると、すごいガタガタなんだよね。ガタガタなので、ちょっと整地しようかなと思って。正方形にしたい。正方形ではないな。正方形ではない。四角くしたい。四角くしていきたいです。こっちはどうしようかな。あっちはねもういい感じに
整地できてるんですけど、こっちだよな。なんか洞窟みたいのがある。あー、ここにも洞窟が。ちょっと湧き潰ししておこう。よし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 。結構広い。え？うわぁ！ちょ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 っと待って。ちょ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 、まずいまずいまずい。ゾンビスポナーがある。マジか。ちょっと待って、ちょっと待って。こんな、え、待って、近くにあるじゃん、すでに。ちょっとちょっと、封印封印。マジか。こんな、洞窟探検とかしなくてよかったじゃん。びっくりした。いっぱい入ってる。なになに？アイテムボーナス2。なるほど。ちょっとまあ、いただいておきましょう。ここのスポーナー、どうしようかな。一応生かすために、ここはまあ、湧き潰しして、どうしようかな。まあ、ギリギリまでちょっと、どうしようかな。どのライン？ちょっと迷うな。一回ここちょっとこれぐらい潰して、このラインっすかね。このラインをサトウキビ畑にしよう。よし。おお、結構広いね。これ作れるかな。かなり時間かかりそう。ああ、落としちゃった。怖っ。そして夜だし、ちょっと一回降りよう。ひゅー。怖い。よーし、それじゃあ、ここに、土を並べていこう。土を並べていくぞ。どうしようかな。とりあえずこうだよね。よし。どうやったら早いのかな。一つずつやっていきましょう。土が足りなくなっちゃった。ちょっと土をもらいに行こう。よし、見てこれ、しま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 ライン。ここにサトウキビを植えていきましょう。サトウキビは隣にね、水がないと植えられないからね、こういう作りになってます。これどうやってやってた方がいいかな。後ろ向きで、よいしょよいしょ。全然足りなかった。どんぐらい？半分もう足りないね。非常に残念なんですけど、ちょっとね、サトウキビの数が足りなかった。だから栽培してったらちょっとね、植えていくっていうような形にしようかな。なんでちょっと次はね、このハーフブロックを水の、上にどんどん敷き詰めていって、そうするとサトウキビは落ちないでね、収穫できるので、やりやすいかなと思いますので、これをやっていきましょう。一応こういう感じ、こういう感じでつけていく。あ、下についちゃった。よし、全部張ったよ、ハーフブロックも。少しずつ、そしてこれ、成長していきますね。少しずつ。広い。広いな。何個取れるこれ。すごい。一気に1000ぐらい取れそうな。もっと、そんなにはいかないか。すごいね。今まで作ったどんな建築物、構造物より広いやん。広さナンバーワンだね。今のところ、いや、すごいわ。広大なサトウキビ畑。これがね、もうちょっと
生えれば緑っぽく見えるのかな。でもハーフブロックのせいでちょっとネズミ色がかってますね。ちょっとあまり分かりにくくなっちゃったかもしれない。はい、ということで今回はサトウキビ畑を作りました。収穫までやりたかったんですが、まあ次回ねちゃんと今度は全部植えておきますので、その時にねオープニングにでも収穫できればなと思います。これで、紙とかいっぱい手に入るし、エンチャントもつけ放題ですし、あとね交易も、いっぱいできると思いますので、これはねかなり嬉しい。サトウキビ結構使うんだよね、何気にね。ポーションの材料に砂糖を使ったりもすることもありますので。というわけでご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。バイバイ。